ドッジボールは、スポーツ的な認識にはなってない。なぜ？球を相手にぶつける。それが、スポーツ的ではない、という理由から。この例他から考えるにスポーツ、それ、は、敵を殺す、に近いイメージは含まれないことは、わかる。テレビゲームももちろん。ここでちょっと感覚論で納得できる呼び名はある。ボーゲーム、だ。ドッジボールは、実際にはその分類になる、のかもしれない。テレビゲームの多くもまた、ボーゲーム。e スポーツが目指すものは、要するにウォーゲーム、それとしての理解、かもしれない。認められない、暴走？それがあるいはあの、日大の殺人タックルを招いた？対戦 FPS も e スポーツ、なら、殺す、要素がないと、スポーツではない。一般的認識への過剰とも言える要求が、形を変えてテロのような発露を招いた、そんな。